ンポン。入社初日、出社時間は気をつけなくてはいけませんよね。確かに初日に遅刻なんてしたら第一印象も悪くなるしな。では私がお手本を。大丈夫かな。遅刻怖いな。ちょっと早めに出るか。よし、出社時間前に職場に着いたぞ。あ、また入館証ないや。すみません、明日入社予定のゆずきと申します。今入社前日、当日行けや。はい、夜分遅くにすみません。しかも夜かよ。あ、ここで待ってればいいですか。合点承知のすけ。ブレイシブレイ。こんばんは。うわ、こんな時間に仕事してる。こんな時間に訪れるお前は何なんだよ。何かご用ですか。当日の遅刻が怖かったので早めに来ました。蒸気を逸した速さだけどね。あ、これかしおりです。いやいや、いらんやろ。つまらんものですが、私は面白いですけどね。はい、そうですね。遅刻しないために前日に出社。ほら、聞いてるやん。素晴らしい。こっちもやべえやつかよ。さあ入りなさい。いいかい。うちはまず出社したら大声で社訓を叫ぶんだ。おいおい、さあ行くぞ。はい。残業なき労働に価値はなし。ウルトラブレイハッピー。エアコン、夏は30度、冬は16度。地球に優しく自分に厳しく。ウルトラブレイハッピー。月月が水木金金。ウルトラブレイハッピー。真っ黒やん。仕事はガッツポンジュ。お客様は神様だ。神様のためなら1週間の徹夜も我慢します。会社の幸せはお前の幸せだ。うわ、私の頭は幸せだ。そうですね。あ、トイレは自由に行っていいからな。ホワイトすぎる。染まるの早すぎやろ。問題です。君がトイレに行ってる間に惹かれるものはなんだ。私自身かな。何の前グッズ。正解はトイレに行ってる間の賃金でした。かすった。かすってねえよボケ。さて、うちがどういう会社かわかったかな。クソブラック企業。ドストレート。おっしゃる通り。はい、というわけで転職します。お前ら、まあこんなブラック企業だったら自分のためにも身体を考えた方がええわな。ウルトラブレインハッピー。これで体調を崩してしまったら身も蓋もないしな。ウルトラブレインハッピー。みんなも自分自身を第一。ウルトラブレインハッピー。お前らうるせえ。